お母様の方が何より大事だから。その言葉を聞いた瞬間、私の全身から力が抜けていきました。つい先月、老後のために貯めていた3000万円を、新築資金として援助したばかりの息子の口から、まさかこんな言葉が出てくるとは夢にも思いませんでした。真新しい玄関に立つ私の横を、息子夫婦がそそくさと通り過ぎていきます。お母様、こちらへどうぞ。嫁のひろみが義母を丁寧に案内する姿を見て、私は自分がまるで招かれざる客のような錯覚に陥りました。40年近く、朝から晩まで書店を切り盛りしながら、必死に育ててきた息子。その彼が今、私ではなく、義理の母親を本当の母親として扱っているのです。純一、私たちの部屋はどこなの？恐る恐る尋ねる私に、息子は振り返りもせずに答えました。ああ、母さんたちは離れの方を使ってもらうから。お母様には体調のこともあるし、母屋の一番いい部屋を用意したんだ。私の胸に、言いようのない痛みが走りました。これが、私がすべてを捧げてきた息子の本音だったのでしょうか。思い返せば、私たち夫婦は息子のためにすべてを捧げてきました。駅前で営んでいた町子書店は、朝6時の新聞配達から夜9時の閉店まで、休む間もない毎日でした。夫の庄司も会社勤めの傍ら、配達や在庫管理を手伝ってくれました。純一には苦労させたくない。その一心で、私たちは自分たちの楽しみをすべて我慢してきたのです。旅行も外食も、すべて息子の教育費に回しました。小学校から大学まで、総額800万円以上かかりましたが、後悔したことは一度もありませんでした。そして先月のことです。母さん、実は家を建てることになったんだ。でも頭金が足りなくて。息子の困った顔を見て、私は迷わず老後資金から3000万円を差し出しました。これで純一が幸せになってくれるなら。夫も快く賛成してくれました。私たちにとって、息子の幸せこそが何よりの宝物だったのです。ところが、新築費用の日を迎えて、私たちを待っていたのは想像もしなかった周知でした。まるで私たちの45年間の愛情と献身が、なかったことにされたような気持ちになりました。書店の常連客だった皆様にも、息子の成長を温かく見守っていただいたのに、こんな結末を迎えるとは。新居での生活が始まって1週間が経った頃、私たちの扱いは日に日にひどくなっていきました。お母さん、荷物はそちらの物置に入れておいてくださいね。ひろみの言葉に、私は耳を疑いました。私たちが持参した思い出の品々を、まるでゴミのように物置に押し込むというのです。これは大切な家族写真なんですが、場所を取るものは困るんです。私の母にお部屋を広く使っていただきたいので、ひろみの冷たい視線に、私は何も言えなくなってしまいました。食事の時間になると、さらに屈辱的な扱いが待っていました。お母さんたちは、キッチンで召し上がってください。ダイニングは母がゆっくりできるように、まるで使用人のような扱いに、夫の庄司も顔を曇らせていました。町子、俺たちは一体何なんだ。夫の悲しそうなつぶやきに、私は返す言葉がありませんでした。ある日の夕方、リビングから楽しそうな笑い声が聞こえてきました。覗いてみると、息子夫婦が義母を囲んで団らんしていました。お母様、明日は一緒に温泉に行きましょう。純一さんは本当に優しい息子ね。ひろみは幸せ者だわ。その光景を見て、私の胸は張り裂けそうになりました。私も息子とそんな時間を過ごしたかった。でも、私たちにはその資格すらないようでした。母さん、ちょっといいか。珍しく息子が私たちの部屋を訪ねてきました。何か改善してくれるのかと期待しましたが、その内容は想像を絶するものでした。実は、生活費を入れてもらえないかな。月15万円くらい。
生活費。でも、3000万円も援助したばかりじゃない。それは家の費用だろ。食費や光熱費は別だよ。お母様からはもらえないし。息子の言葉に、私は言葉を失いました。純一、私たちは家族じゃないの。もちろん家族だよ。だからこそ、お互いに協力し合うべきでしょ。でも、その協力は明らかに一方的なものでした。義母は何も負担せず、私たちだけが金銭的な要求をされるのです。日を追うごとに、ひろみの態度はさらに露骨になっていきました。お母さん、掃除は済みましたか？私は母のお世話で忙しいので、洗濯物も片付けておいてくださいね。もちろん、母の分も。まるで無償の家政婦扱いでした。38年間、地域の皆様に愛された書店を営み、誇りを持って生きてきた私が、こんな扱いを受けるなんて。マチコ、もう我慢の限界じゃないか。夫が珍しく怒りをあらわにしました。普段は温厚な夫がこんなに憤るのは、本当に珍しいことでした。そんな中、決定的な出来事が起こりました。孫の幼稚園で祖父母参観日があるという知らせを聞いたのです。私は久しぶりに孫と触れ合える機会だと喜びました。純一、参観日は何時からなの？あ、それならお母様だけに言ってもらうから。私たちは、縁の規定で祖父母は一組だけなんだ。やっぱり、毎日孫の世話をしてくれているお母様の方が。その瞬間、私の中で何かが音を立てて崩れていきました。私たちは、祖父母じゃないっていうの。そういうわけじゃないけど、現実的に考えて。息子のいいわけがましい言葉を聞きながら、私は深い絶望を感じました。夜、離れの狭い部屋で、夫と二人きりになりました。庄司さん、私たち、何か間違ったことしたのかしら。マチコは何も悪くない。俺たちは精一杯愛情を注いできた。夫の優しい言葉に、涙が止まらなくなりました。翌朝、台所で朝食の準備をしていると、リビングからひろみの声が聞こえてきました。お母様、今日は何を召し上がりますか？ひろみさんの手料理なら何でも美味しいわ。お母様ったら、純一さんもお母様のことが大好きなんですよ。その会話を聞いていると、息子の声が響きました。当たり前だよ。お母様は本当の母親みたいなものだから。優しくて、理解があって。私は手にしていた皿を取り落としそうになりました。本当の母親みたいという言葉が、鋭い刃物のように私の心に突き刺さりました。では、私は何なのでしょうか。38年間、寝る間も惜しんで働き、すべてを捧げてきた私は、その日の夕方、私は意を決して息子に話しかけました。純一、少し話があるの。手短にお願い。お母様と出かける約束があるから。その一言で、私の決意はさらに固まりました。もう、これ以上の屈辱には耐えられません。私にも、人としての尊厳があるのです。孫の入学式の知らせが届いたのは、3月の終わりでした。私は、やっと孫との大切な思い出を作れると心を躍らせていました。純一、入学式の日程を教えてくれる。着物を用意しないと。息子は一瞬、気まずそうな表情を見せました。それが、入学式は保護者と祖父母一組だけなんだ。それなら、お父さんと一緒に。いや、お母様に言ってもらうことにしたんだ。私は、自分の耳を疑いました。私たちは、いけないの。仕方ないだろ。毎日孫の面倒を見てくれているのはお母様だし。でも、私たちも祖父母よ。わかってるよ。でも、やっぱり実際に世話になっている人を優先するのが筋だろう。息子の言葉は、私の心を深くえぐりました。お金だけ出させておいて、大切な場面からは排除する。こんな仕打ちがあるでしょうか。
その夜、私は夫に相談しました。庄司さん、私たち、もうここにいる意味があるのかしら。町子の気持ちはわかる。俺も同じ気持ちだ。夫の目にも深い悲しみが宿っていました。数日後、さらに衝撃的な事実が判明しました。ひろみの友人が遊びに来たとき、偶然聞いてしまった会話です。すごい豪華なお部屋ね。リフォームしたの？新築の時に特別に作ってもらったの。お母様のために、バリアフリーで床暖房も入れて。いくらかかったの？800万円くらいかな。でも、うちは余裕があるから。私は息が止まりそうになりました。余裕がある。私たちが援助した3000万円で、義母の部屋を豪華にしていたというのです。他の部屋は、普通よ。義理の両親の離れなんて、最低限の設備しかないし。ひろみの笑い声が、私の耳に残りました。夫に報告すると、普段温厚な彼も顔を真っ赤にして怒りました。俺たちの老後資金で、他人の部屋を豪華にしたっていうのか。義母だって、他人じゃないけど。でも、援助したのは俺たちだ。なのに、俺たちは物置みたいな部屋に押し込められて。夫の言う通りでした。これは、もはや家族として扱われていないということです。翌週、息子から信じられない提案がありました。母さん、父さん、ちょっと相談があるんだ。珍しく神妙な顔をした息子に、私たちは期待と不安を抱きながら耳を傾けました。実は、お母様の介護のことで。介護、お母様は元気そうだけど、今は元気だけど、いずれは必要になる。その時は、母さんたちにお願いしたいんだ。私は、開いた口が塞がりませんでした。私たちに、介護をしろっていうの。だって、母さんは経験もあるし。俺とひろみは仕事があるから。じゃあ、私たちの介護は。息子は、露骨に嫌な顔をしました。それは、その時に考えるよ。つまり、義母の介護は私たちに押し付けて、私たちの介護は知らないということです。純一、はっきり聞くけど、私たちは家族なの。それとも、都合のいい召使いなの？何を言ってるんだよ、母さん。家族に決まってるじゃないか。じゃあ、なぜこんな扱いを受けるの？3000万円も援助したのに。金の話はやめてくれ。援助は母さんたちが勝手にしたことだろ。勝手に。私は、息子の言葉に愕然としました。あれほど頭を下げて頼んできたのは誰だったでしょうか。その時、ひろみが口を挟みました。お母さん、お金を出したからって恩着せがましいですよ。私たちは感謝してますけど、それとこれとは別です。別って、どういうこと？簡単なことです。お母様は家族、お母さんたちは、まあ、親戚みたいなものですから。親戚。その言葉が、私の心に深く突き刺さりました。ひろみさん、私は純一の実の母親よ。血はつながってても、心が通じ合わなければ意味ないでしょう。ひろみの冷たい笑みを見て、私はすべてを理解しました。最初から、私たちは金づるとしか見られていなかったのです。夜、離れで夫と話し合いました。もう限界だ、マツコ。こんな屈辱的な扱いは受けられない。でも、どうすれば。出て行こう。ここにいても、俺たちの尊厳は踏みにじられるだけだ。夫の提案に、私もうなずきました。翌日、私たちは息子夫婦に決意を伝えました。私たち、出て行くことにしたわ。息子は驚いた顔を見せましたが、すぐに安堵の表情に変わりました。そう、まあ、母さんたちがそう決めたなら。止めるそぶりすら見せない息子に、私は最後の希望も絶たれました。荷物はすぐにまとめるわ。ああ、そうしてくれ。部屋も開けたいし。
まるで厄介払いができたかのような息子の態度に、45年間の思い出がすべて否定されたような気持ちになりました。荷造りをしていると、ひろみがやってきました。あ、そうそう。出て行かれるなら、今月分の生活費は日割りでいいですから。最後まで金の話。私は、もう何も言う気力がありませんでした。私たちが荷物を運び出していると、リビングから楽しそうな声が聞こえてきました。やっと静かになりますね、お母様。ひろみさん、純一さん、本当にありがとう。私は幸せ者だ。義母の言葉を聞きながら、私は涙をこらえることができませんでした。これが、私がすべてを捧げた結果だったのです。新居を出て、私たちは以前住んでいた賃貸マンションに戻りました。狭い 2DK の部屋でしたが、息子の家での屈辱的な日々に比べれば、ここは天国のようでした。まちこ、お茶でも飲もう。夫が優しく声をかけてくれました。湯飲みを手にしながら、私たちは今後のことを真剣に話し合いました。庄司さん、私たち、このままでいいのかしら。何がだい ?3000 万円のこと。老後のために必死で貯めたお金を、あんな使われ方をして。夫は、じっと考え込んでいました。確かに、あれは俺たちの老後資金だった。それを義母の豪華な部屋に使われたなんて。しかも、私たちは物置みたいな部屋に押し込められて、最後は厄介払い。話しているうちに、改めて怒りがこみ上げてきました。まちこ、一度弁護士に相談してみないか。夫の提案に、私は驚きました。弁護士、大げさじゃない。いや、3000万円は大金だ。しかも、俺たちの老後の生活がかかっている。確かに夫の言う通りでした。このままでは、私たちの老後は不安だらけです。翌日、私たちは知人の紹介で弁護士事務所を訪れました。なるほど、贈与の撤回を検討されているのですね。弁護士の篠田先生は、私たちの話を丁寧に聞いてくれました。撤回なんて、できるんですか？条件によっては可能です。まず、贈与の経緯を詳しく教えてください。私たちは、援助を求められた時の状況を詳しく説明しました。息子は頭を下げて、どうしても家族で幸せに暮らしたいと言ったんです。その時、契約書は作りましたか？いえ、親子の間でそんなもの。篠田先生はうなずきながらメモを取っていました。では、贈与後の扱いはどうでしたか？私たちは、受けた仕打ちを一つ一つ説明しました。物置への荷物の押し込み、使用人扱い、義母優先の差別、そして最後は追い出されたこと。これは、かなりひどいですね。篠田先生の表情が険しくなりました。贈与には負担付け贈与という考え方があります。つまり、ある条件の下での贈与です。条件。ご子息は家族で幸せに暮らすためと言って援助を求めた。それなのに、ご両親を家族として扱わなかった。これは約束違反と考えられます。私たちに、一筋の希望が見えてきました。また、援助金の使途についても問題があります。義母の部屋に800万円というのは、当初の目的から逸脱しています。では、お金を返してもらえるんですか？可能性はあります。ただし、証拠が必要です。証拠。私たちは顔を見合わせました。メールとか、録音とか、何かありませんか？その時、私はあることを思い出しました。そういえば、息子から LINE で援助を頼まれた時のメッセージが残っているかも。それは重要な証拠になります。他には、夫が口を開きました。実は、俺、スマホで録音する癖があるんだ。もしかしたら、家に帰って確認すると、確かに証拠となるものがいくつか見つかりました。母さん、家族みんなで、幸せに暮らしたいんだ。お願い、助けて。
母さんたちも一緒に住めば、老後も安心でしょう。さらに、夫のスマホには、生活費を要求された時の会話も録音されていました。3000万円も援助したばかりじゃない。それは家の費用だろ。証拠を整理しながら、私は複雑な気持ちになりました。庄司さん、私たち、本当にこんなことしていいのかしら。親子なのに。親子だからこそ、筋は通すべきだ。俺たちは十分尽くした。でも、向こうは約束を守らなかった。夫の言葉に力強さを感じました。篠田先生に証拠を見せると、心強い言葉が返ってきました。これなら十分戦えます。まずは内容証明郵便で、贈与の撤回を通知しましょう。内容証明。法的効力のある通知書です。これで、ご子息の出方を見ます。私たちは、ついに行動を起こす決意を固めました。その夜、夫と改めて話し合いました。町子、後悔はないか。正直、心は痛いわ。でも、このままじゃ私たちの老後はどうなるの？そうだな。俺たちにも生きる権利がある。翌週、篠田先生が用意した内容証明郵便を確認しました。そこには、贈与の経緯、その後の約束違反、そして贈与の撤回と返還要求が明記されていました。金額は2500万円にしました。3000万円じゃないんですか？一部は、実際に家族として過ごした期間の分として考慮しました。これで相手も少しは応じやすくなるでしょう。篠田先生の配慮に感謝しました。内容証明を送る線や、私は一人で考え込んでいました。本当にこれでいいのか。でも、思い出すのは息子夫婦の冷たい仕打ちばかり。特に義理のお母様が大事という言葉は、今でも私の心を深く傷つけています。町子、大丈夫だ。夫が優しく肩を抱いてくれました。俺たちは間違っていない。正当な権利を主張するだけだ。でも、もし息子が困ったら、困るのは自業自得だ。俺たちを家族として扱わなかったんだから。夫の言葉に、私も覚悟を決めました。翌日、内容証明郵便は発送されました。これで、もう後戻りはできません。私たちの反撃が、ついに始まったのです。内容証明郵便を送ってから3日後、息子から慌てたような電話が、かかってきました。母さん、これは一体どういうことだよ。どういうことって、書いてある通りよ。2500万円返せって、正気か、もう家のローンで使っちゃったんだぞ。それは知っているわ。でも、約束が違うでしょう。約束ってなんだよ。家族みんなで幸せに暮らすって言ったじゃない。でも、私たちは家族として扱われなかった。電話の向こうで、息子がひろみと何か話している声が聞こえました。とにかく、一度会って話そう。会う必要はないわ。弁護士を通してちょうだい。弁護士。母さん、本気なの。本気を。私たちの老後がかかっているもの。電話を切った後、夫が心配そうに聞いてきました。大丈夫だったか？思ったより冷静に話せたわ。それから数日後、息子夫婦が弁護士を伴って、篠田先生の事務所にやってきました。まさか息子を訴えるなんて。開口一番、息子が非難がましく言いました。訴えているわけではありません。正当な要求をしているだけです。篠田先生が冷静に対応してくれました。息子側の弁護士が口を開きました。確かに贈与はありましたが、それは親子間の情愛に基づくものです。返還義務はありません。では、この証拠をご覧ください。篠田先生は、息子の LINE メッセージを提示しました。家族みんなで幸せに暮らしたい。老後も安心。と明記されています。これは条件付き贈与と考えられます。しかし、さらに、こちらもご覧ください。
録音された会話も再生されました。特にお母様の方が大事という部分では、息子の顔が青ざめました。これらの証拠から、約束違反は明白です。息子側の弁護士も、証拠の前では強く出られないようでした。ひろみが突然声を上げました。でも、お金なんてもうないんです。母の部屋のリフォームとか、株とか。義母の部屋に800万円使ったそうですね。篠田先生の指摘に、ひろみは口をつぐみました。本来、そのお金は北川様ご夫妻のために使われるべきものでした。協議は平行線をたどりましたが、篠田先生は最後に切り札を出しました。このまま解決しなければ、正式に訴訟を起こします。その場合、慰謝料も含めて請求額は増額します。この言葉に、息子夫婦は明らかに動揺しました。数日後、息子から直接連絡がありました。母さん、頼む、考え直してくれ。ひろみの母も出て行くと言い出して。あら、そう。私は、もはや同情する気持ちはありませんでした。家のローンも払えなくなる。本当に困ってるんだ。困っているのは私たちも同じよ。老後資金をなくしたんだから。でも、親子じゃないか。親子、あなたは私たちを親として扱った。沈黙が流れました。その後、息子夫婦の状況は急速に悪化していったようです。知人から聞いた話では、ひろみの母親は娘の本性を知って愛想を尽かし、実家に戻ってしまったそうです。あんなに大事にされていたのにね。金の切れ目が縁の切れ目ということでしょう。夫の言葉に、私もうなずきました。さらに、住宅ローンの審査で問題が発生したという連絡もありました。どうやら、収入に対してローンが課題だったようです。篠田先生からの報告でした。3000万円の援助があること前提で、組んだローンだったんでしょうね。1ヶ月後、息子夫婦はついに観念したようでした。分割でもいいから返済します。息子側の弁護士からの連絡でした。ただし、条件があります。何でしょう。今後一切、北川様ご夫妻に接触しないこと。私たちは、その条件を受け入れました。もう、息子夫婦との関係を修復する気持ちはありませんでした。返済計画が決まり、公正証書も作成されました。月々に10万円、約10年での返済です。本当は一括で返してほしいところですが、篠田先生も現実的な判断をしてくれました。最後に、息子夫婦と対面することになりました。公正証書への署名のためです。母さん。息子が何か言いかけましたが、私は遮りました。もう、何も言わないで。あなたたちが選んだ道よ。ひろみは終始下を向いていました。あの傲慢な態度は、もうどこにもありませんでした。署名を終えて事務所を出るとき、息子が最後に言いました。すみませんでした。でも、その謝罪も、もう私の心には響きませんでした。帰り道、夫が言いました。まちこ、よく頑張ったな。庄司さんこそ、ずっと支えてくれてありがとう。私たちは、手を取り合って歩きました。その後、息子夫婦の家は売却されたと聞きました。新築からわずか半年での売却です。当然、ローンの残債もあり、大きな損失を被ったようです。自業自得ですね。篠田先生の言葉に、私もうなずきました。毎月の返済は、滞りなく行われています。その度に、私は複雑な気持ちになりますが、これも私たちが生きていくために必要なお金です。ある日、偶然町でひろみの母親と出会いました。北川さん、お久しぶりです。あら、お元気でしたか。おかげさまで。娘のこと、本当に申し訳ありませんでした。義母も、娘の周知を恥じているようでした。あの子、私も甘やかしすぎました。北川さんたちこそ、
本当の両親だったのに。今更ですが、理解してもらえたことは少し救いでした。夫と二人、新しい生活にも慣れてきました。質素ですが、心は豊かです。何より、お互いを大切にし合える環境にいられることが幸せです。マチコ、俺たちは間違っていなかった。正しいことをしたのよ。窓から見える青空が、とても清々しく感じられました。私たちの完全勝利でした。返済が始まってから半年が経ちました。私たち夫婦は、小さいながらも居心地のいい 2LDK のマンションに引っ越し、新しい生活を始めていました。マチコ、朝だよ。夫の優しい声で目が覚めます。キッチンからは、コーヒーの香ばしい香りが漂ってきました。おはよう、庄司さん。今日は天気がいいから、散歩でも行かないか。こんな穏やかな朝を迎えられることが、今の私には何より幸せです。朝食をとりながら、夫が新聞を読んでいます。そういえば、来月で書店を閉めてちょうど5年だな。もうそんなに経つのね。また本屋をやりたいとは思わないか。私は少し考えて、首を横に振りました。いいえ、今のままで十分。二人でゆっくり過ごせる時間の方が大切よ。夫も優しく微笑みました。午後、近所の図書館に立ち寄りました。ここで、週に一度読み聞かせのボランティアをしているのです。マチコ先生、今日もよろしくお願いします。職員の方が温かく迎えてくれました。子供たちの前で絵本を読むと、昔の書店時代を思い出します。でも、今は売り上げを気にすることなく、純粋に本の楽しさを伝えられることが嬉しいのです。おばあちゃん、今日のお話も面白かった。子供たちの笑顔が、私の心を温かくしてくれます。帰り道、夫が言いました。マチコは、子供たちに慕われているな。本当の孫には会えないけど、この子たちがいるから。そうだな。血のつながりより、心のつながりの方が大切だ。夫の言葉に、深くうなずきました。夕方、毎月の返済金が、口座に振り込まれていることを確認しました。今月も、きちんと入金されているわ。向こうも、必死なんだろうな。でも、もう息子夫婦のことを考えても、心は痛みません。私たちは私たちの人生を生きているのです。時々、昔の書店のお客様から連絡をいただきます。マチコさん、お元気ですか？あの頃が懐かしいです。そんな時、人とのつながりの大切さを改めて感じます。お金や血縁だけが全てではない。心を通わせられる人がいることこそが、本当の財産なのです。ある日、篠田弁護士から連絡がありました。北川さん、実はいい知らせがあります。何でしょう。返済が順調なので、繰り上げ返済の申し出がありました。息子夫婦が必死に働いているようです。5年で完済したいとのことです。そうですか。複雑な気持ちになりましたが、早く縁が切れることはいいことかもしれません。夫と相談した結果、繰り上げ返済を受け入れることにしました。これで本当に終わりだな。新しい人生の始まりよ。私たちは過去にとらわれることなく、前を置いて生きていくことを決めました。健康にも気を使うようになりました。毎朝の散歩、バランスの取れた食事、そして何より、ストレスのない生活。息子の家にいた時の緊張感がそのようです。マチコ、最近顔色がいいな。庄司さんもよ。若返ったみたい。お互いに笑い合いました。心の健康が体の健康にもつながっているのでしょう。趣味の時間も増えました。私は読書と手芸、夫は囲碁と写真。それぞれの時間を大切にしながら、一緒にいる時間も楽しんでいます。マチコ、この写真見てくれ。あら、素敵。どこで撮ったの？
今朝の公園だよ。桜が綺麗だった。こんな何気ない会話が、今はとても愛おしく感じます。地域のコミュニティにも参加するようになりました。同世代の方々と、お茶を飲みながら話すのは楽しいものです。北川さんご夫婦は仲が良くて羨ましいわ。子供に頼らず、自立されていて素晴らしい。そんな言葉をいただくと、私たちの選択は間違っていなかったと確信します。月に一度、夫と小旅行に出かけるのも楽しみの一つです。来月は、どこに行こうか。温泉なんてどう？いいね。ゆっくり使って、美味しいものでも食べよう。若い頃にはできなかった贅沢を、今は心から楽しめます。ある日、ふと思いました。もし、あのまま息子の家にいたら、どうなっていたでしょうか。使用人のように扱われ、自尊心を失い、惨めな老後を送っていたかもしれません。庄司さん、私たち、勇気を出してよかったわね。あの時決断して本当によかった。今、私たちは本当に自由です。誰にも縛られず、誰にも見下されず、自分たちの価値観で生きています。お金も計画的に使えば十分です。返済金と年金、そして少しの貯金で、質素ながらも豊かな生活を送っています。まちこ、幸せか。とても。庄司さんは、俺も幸せだ。まちこと一緒にいられるだけで。年を重ねても、こうして愛し合えることに感謝しています。振り返ってみれば、息子夫婦の裏切りは、私たちに本当の幸せを教えてくれたのかもしれません。人に依存せず、自分たちの力で生きることの素晴らしさを、今日も穏やかな一日が終わろうとしています。まちこ、お茶でも飲もうか。入れるわね。温かいお茶を飲みながら、今日あったことを語り合う。これが私たちの幸せな日常です。もしこの物語があなたの心に何かを残したなら、チャンネル登録と高評価をしていただけると嬉しいです。そして、あなたご自身やご家族のこれからについての思いがあれば、ぜひコメント欄では勝ち合ってくださいね。